どうですかこれ。前回同様、国立市に潜むフリーメイソンの真実を暴こうとするダムダムおじさん。果たして国立市はどこまでフリーメイソンに侵食されているのか。ほら、石井ちゃん、ここ見て。何何何、国立駅からもうストライアングル。さすが二村、この看板もフリーメイソンのシンボルマークと完全に一致していた。いやでもこうやって歩いてて僕気づきましたけど、なんかこう国立市っていうのはすごいところじゃないですか。おう、どういうところですか。なんかさ、街が綺麗というかゴミ一つ落ちてないですよね。なんかこう、こう歩いててガスガシ気持ちになるというか。いや、何何何何それ。なんか気づいた時のサインなの。ヒゲを持つみたいな。やられたね。何が。完全にやられちゃったね。なんだよ。これはもうフリーメイソンの陰謀だね。どこがよ。これフリーメイソンが事前に僕らが来ることを察知して全部綺麗にしてるんだね。なんとフリーメイソンはダムダムおじさんが来ることを予測して、国立市の街のゴミを全て回収していたのだ。そして自分たちの脅威を示すかのように、ここにもフリーメイソンのシンボルマークと完全に一致したものが。信じるか信じないかはあなた次第です。さあ石井ちゃん、はい、ここは国立にあるとある児童公園なんですね。のどかないいとこだよね、うん、そうなんです。なんかこういうところがあるとさ、こう親御さんもこう安心してね、子供を遊びさせられるとか、はい、楽しいとこですよね、うん、あの国立は公園が、児童公園が多いことでこれ有名で、中にはもう面積の広い公園もあるということなんですよ。いいじゃないですか。なんかね、楽しいですよね。やっぱ子育てに特化して何かあるっていうのはいいことだと思いますよ。ただこれで石井ちゃん、ピンとくることはありませんか。これで、うん、いや、言わんとこか、児童公園だなって。別にほら、三角形もないし目もないから、ね、あもう素敵な児童公園。なるほどね。じゃあちょっといいですか。ないないない、これでどうですか。いやいやいや、何も変わってないから俺からしたら。じゃあ児童公園ってここも行ってみて。何それ。児童公園、児童公園、児童公園。そのままそしたらフリーメイソン、フリーメイソン連続していって。児童公園、フリーメイソン、児童公園、フリーメイソン、児童公園、フリーメイソン。なんでだよ、なんでだよ。気づきました。いてえとしか思わなかったよ。イントネーションが同じなんです。信じるか信じないかはあなた次第です。切れたな、おい。この公園もすでにフリーメイソンの支配下にあることが分かった。それを証拠づけるフリーメイソンのシンボルマークと完全に一致するものが無数発見されている。どう、石井ちゃん、信じてる？全然、全然だわ。全然信じてない。いや、そもそもさ、フリーメイソンあんま関係なくなってるからね。はい、石井ちゃん、見てください。これを皆さんご覧ください。こんな何、どうですか、これ。石井ちゃん。皆さん、いや、見てるね、これはね。ほら。これはもう、言うまでもなく、フリーメイソンそのものだ。国立の皆さん、あなたたちは見張られています。信じるか信じないかはあなた次第です。便利な自販機よ。いやー、いろいろやってますけどね。いやもう、いやいや、おー、バレてるぞ、おい。不吉なことが起こる前触れのように落ちるヒゲ、そしてその予感は的中し、二村はとんでもないことに気づいてしまう。石井ちゃん、なんだよ。もうちょっと撮影するの難しいかもしれないね。これはちょっとまずいな。何がよ。え、わからない。わかんない。いやいや、ちょっとこれ早くこの場立ち去った方がいいよ。石井ちゃん、これまで今我々が歩いてきた道振り返ってごらんなさい。え、二村が危険と感じた理由、皆さんはお気づきだろうか。ダムダムおじさんがこれまで国立を歩いてきたルートをもう一度確認していただきたい。我々が通ってきたこれらのお店のすべて頭文字を並べ替えると、
フリーメイソン。フリーメイソン出たかな、ここにフリーメイソン。いやいや、逆パターンも編集大変になっちゃうから。信じるか信じないかはあなた次第です。フリー次第。皆さんいかがだったでしょうか。残念ながら国立のフリーメイソンの全てを暴くことはできませんでした。しかし間違いなくこの国立がフリーメイソンに囲われていることは紛れもない事実なんです。国立はもうすでに次の人類のステップに進んでいます。今気づけるかどうかがこの分岐点なんです。信じるか信じないかはあなた次第です。大丈夫だと思いますけど、この企画はフィクションです。